どうもりょうです。はい、今日はねちょっとねハゲ治療4回詰めってことでね、ちょっと生えたんじゃないですか。ごめんなさい、ちょっとこれ YouTube プレミアムなんかまた出たよ、これよ、このクソみてえなの。はい、おかえり。あー、これもうやめてよマジで、利用しでつってんじゃん、これしつけよな、 YouTube プレミアム。これ映ってっかな、まあ映ってなくてもいいや。これ本当にさ、ちょっと待って、いい家にさして、無料体験して死ねえっつってんじゃん、これは1ヶ月間無料、これほんとしつけえよな、これめっちゃ出るんだけど、俺超しつけえよな、これな、死ねえよ、これすげえイライラするよね、毎回出るよ、そう毎回出るよな、毎回出るよね。こんばん、今来ました、お疲れさん、間違えてポチっちゃう、そうね、いやそれは作戦でしょね、ガキとかさ、ね、子供とかさ、普通にさ、もう大人でもさ、ね、間違えてさ、YouTube プレミアムさ、1ヶ月間無料、やっちゃうやついるよね。じゃあ、1ヶ月間さ、無料でもさ、その後さ、メールとかなしに、1ヶ月間無料なんだけど、無料期間終わりましたっていうメールとかなしに、どんどん続くパターンでしょ？もう、ずっと、来月、自動有料。自動有料みたいな、どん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 ね、自動的になんか続いてくみたいな、そういう手口ってあるじゃん、よくね、結構悪質だよねこれな。それが作戦、その手口、課金、そう課金、ね、解約忘れてみたいな、そういうのよくあるじゃん。 Apple Music とかもなんかするじゃん、そうじゃんね、ジジイババアとかね、ジジイババアとかさ、もういるわけじゃん、 YouTube 利用してるやつ、ジジイババアとかさ、そういうの絶対騙されるよな。うん、悪質だよな、解約の方法難しいからな、解約忘れちゃうし、リボ払いとかね、リボ払い、まま起きててよかった。あてあって、今起こしたやついる？ちょっと待って、この時間まで起きてくれた人のために俺さ、ツアーグッズ紹介しようと思ったんだけどさ、今起こしちゃって、あ、ちょっとこれで起こしちゃったやつ、まあいいや、まあまあまあいいや。あー、ツタヤのやつ解約大変だった。あー、そういうのあるね。すぐにキャンセルすれば、1ヶ月普通に使える。あー、そうなんだ。すぐにキャンセルすれば。言うて2個動で、そう、俺は永遠に生えすぎてる。3。プレアカ3つ入ってっから。1ヶ月だから1500円払ってっからね、俺。未だに。2個動。1つだからパスワード忘れちゃったんだよ。解約したいんだけど、1つ。一つね、パスワード忘れちゃったの。一つだけ。解約したやつなんだけど、一つだけね。パスワード忘れちゃってさ。なんか、どのメールアカウントで入ったとか忘れちゃってさ、解約できねえんだよ。そうそうそう。いや、今月は絶対プレアカ、けどプレアカどんどん減ってきてるからな。ね、ニコニコ動画やべえよな、もうな。あ、マジでオワコンサイトだよな、ほんとあれな。マジでオワコンサイトだよね。なんかトップのさ、社長のさ、社長かなんか会長、川上会長か、あいつもなんかさ、なんか無能ってことでさ、なんか辞めたじゃん、川上会長かなんか、な、最近のニュースで。あいつほんと無能だよな。マジで。ニコニコ動画全然よ、ニコニコ動画だからさ、いろいろ全然良くなんねんだよ、あれ。動画もおめえし、生放送も配信してもおめえときおめえし。な、しかもさ、ツイキャスみたいにお茶爆みたいなのさ、なんかねえしさ、まああってもあっても使いづらいし、ああるか、あるんだけど使いづらいし、そりゃ人離れてくよ、ニコ生でもニコ動でも。ほんとにさ、ヤッホーのこさんおはよう。よくなんねえよ、だから俺のニコニコチャンネルもな、ほんとにさ。いやいや、ほんと会員人数を、だってさ、900人、890人か、900人は絶対いる。俺のね、めちゃめちゃ毎月稼いでるニコニコチャンネルも、絶対いつかなくなっちゃうよ。ニコニコが潰れてさ、気軽に使えない。今起きたおはよう。いや、ほんとにさ、なあ、お前らその時ザマーってなるよな。でも俺は、ニコニコチャンネル終わっても、また、あるから、他にもあるから、そういう月額サービス。
ね、信者からね、ファンからね、徴収する、うん、あるから。そう、チャンネルなくなったら別に移る、正規なくなったら別に移るよ。そういう月額サービスできるとかあるから。あの西野さんとかね、ホリエモンとか西野さんとかがやってるなんかあるから、オンラインサロンとか。そうそうそう、オンラインサロン、そう、あれ自分で値段設定できるし、うん、そうそうそう。お茶爆の収入だけだと厳しい。厳しくないよ、お茶爆の収入でもえらい稼いでるから俺。うん、金持ちになりたいんだ俺は。大金持ちになりたい。六本木ヒルズにね、ヒカキンを超えたいんだ俺は。ヒカキンを超えたいんだよ俺は。なあ、金持ちになりたいんだよ。そうそうそう。キャスも月額でチャンネルとか、うん、安くしてねってないか。あ、別にそんな法外な料金にしないよ。うん、しないしないしない、料金は。タークしたいとかそんなしないと思う。一生値段でもいいよ。それが良い。残った YouTube ライブ、ヒカキン、もう金持ちじゃん。もだから、さあもうもっと金持ちになりてんだよ。男たるもの、男たるもの、生涯年収やっぱり確実に1億円は超えたいじゃん。ね、1億、1億、10億、男たるもの、な、うん、生涯年収、1億、10億、ね、100億、もう1億とは言わず、ほんと10億、20億、30億、ね、稼ぎたいじゃん。キャスとか1回で6万以上ってそんなもらってるわけねえだろ。バカお前。お前バカ。1回の間で6万もらったら、やべえだろお前。そんな毎日やるわ。6万もらってるわけねえだろ俺。3万だっつってんじゃん。うん、1回の配信でね。3万4万だよ。お金欲しい。男らしい発言じゃないかって。いや、そうだよ。いや、よく言う。だって昔から言ってんじゃん。俺は金持ちになりたいっつってんじゃん。な。そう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 。まあ金だけじゃないけどね。まあ、ちょ待って、もうちょ、幻大好き、ちょ今から来た人、与沢翼だろ。顔も才能もこれ3万でもやばい。いやだから皆さんありがとうございます。本当に皆さんありがとうございます。うん、本当にね、皆さんのおかげですよ。本当ファンのおかげだよ。うん、金貯めて国作ろう。うん、作るか。本当に王国作ろう、王国作ろう。うん、千葉ニュータワーなんかしょぼいよ。のこのこ王国作ろう。はい、装飾生活、まあ、なあ流してる。ちょっと待って、今から来た人ね、途中から来た人、もう4時間配信してて、2枠目です。眠って、幻大好き、今日はね、流します。とか、幻大好きだからさ、みんなさ、あれっしょ、幻大好きみんな、見てないんでしょ、見てない人いっぱいいるんでしょ。もう8万再生しかされてないからな。8万再生だよ。あ、9万か。9万再生だよ。6年前。僕も久々に見ます。幻大好き。うん。のこさんと同じ地元民として、のこさんほと、あ、なに、千葉ニュー印西市、誇りに思ってくれ。うん、印西市か千葉ニュー、地元民だったら、誇りに思ってくれ、俺を。じゃあ、ちょっとね、うん。ちょっと幻大好き。ちょっと、見て。のこの広告、住みたい、住みたい。割と見てます。ありがとうございます。見てないです。国できたら引っ越すわ。恥だろ。のこさん細、かわいいよ、縦長。じゃあ行くよ。寝る、おやすみなさい。じゃあ行くよ。幻大好き。じゃあ、はい、もう一丁。あ、やばい。ちょっと勢いよくクリックしちゃったから、ちょっと。もう一回。はい。かっこいい！いや、俺、この、もっと伸びてもいいと思うんだよな。なんでこんな9万再生なんだよ。俺結構時間かけて作ったぞ、これ。これも。そんなことねえか。いや、うん、そんなことない。忘れた。久々に幻大好き。はい、じゃあ僕が作った、家で作ったね、シコシコ作った PV で幻大好きです。はい、久々に見るよ。止めない止めない。
しめちゃまる考察なに考察なにちょっと待って一回ちょっと見よう考察なんかあったモテたでこの曲浮かぶのか幻大好きだからあのコカインでも決めてたんですよ、はい、まあそれは嘘にしていや別になんかやっぱまあ大体うんいやでも別になんだろうな最初に元のデモ作ったのが10代の頃だからなんとなく覚えてるけど別に普通にね当然ドラッグ決めてるわけじゃなくなんだろうなまあ別に普通に曲作ったらできたみたいないやいやまあマジそんな感じだったと思うよ曲作ってたらいろいろ曲作ってたらできたみたいなうんほんとそんな感じなんだこれ Grammarly can help. This sentence is... あれ何これあれああれなんか考察のこれ広告なんだよこれよマイスリー全部あマイスリー全部読めきたわマイスリーもこま見るかプレミアムにすればねうん初めて聞けましたよかったああでも今回のツアーでどっかでやるよ幻大好き俺が入れたからストリーム深井ションベイ行ってきていいよションベイ行ってくるよそれがわかる僕と一人きりで薬飲みたい深井全てが嫌だそれだけさこの時間のコラージュションベイ行ってくる頭飛ばすだけさ歌詞なんているのか
眠い、眠くなってきた。いやもうさっさとグッズ紹介してみてるわ。え、これもう全部見える、お前ら見とけよ。お前ら見とけよ、これ公安の音はすっごい気持ち悪い。あ、これ見た。幸せな人にはわかんない。せやな、ラサ君。懐かしく。寝かけてた、危ない。いや俺も寝みや。どうやった、あ、お前ら見て、まあ、じゃあちょっと、ごめんなさい先生、ありがとうございます。あれこれね、グッズちょっとね、ここまでね起きてくれた人にグッズをね、もうね寝た人もいると思うけど、起きてくれた人に特別に先行でグッズを、これのね幽霊昇進手ツアーのグッズの、あさってからのグッズを紹介するよ。紹介するね、グッズ。あー、あー眠いよー、寝たいよー。これで寝ないよ、寝ないよ、頑張るよ、頑張る頑張る。よし行くぞ、みんなここまで起きてくれてな、ありがとな。クワトロまでグッズ残ってるといいのだけど、え、いや別にクワ、いや、おの箇所おの箇所でグッズはちゃんと用意されてるだろ。おの箇所おの箇所でちゃんとグッズはちゃんと、そこまでバカじゃねえだろスタッフも。ああ、そんなバカじゃねえだろスタッフもな。最初のね静岡で全部売り切れました。あと他ね4公演は静岡で売り切れたんでありませんとか、射殺しろよな、もう射殺していいよ。それバカすぎるだろ。それバカすぎるでしょ。うん、射殺していいよ。うん、ノコハウス行きたい。あ、来たら俺射殺するから、お前ことは、うん、包丁でぶっ刺すから。うん、それはバカすぎる。射殺していいよ。ポンコツ集団でしょ。ポンコツロボットでしょ。じゃあちょっと行くか。もう4時だもんね。4時だもんね。やべえな、俺もう6時間配信してんだよね。俺だって俺今日は朝12時起きなんだよ。とんでもねー。でも俺今日はずっと寝るから、明日のライブのために、もう明日がライブだもんね言ったらな。今日はもうホテルでもホテル配信とかせずにずーっとこうやって寝てるから、なんか心配すんな。今日の予定は何かあるの？あ、いや今日だから今日ライブだって。今日からツアーが始まる。え、で今日からだよね。え、今日、あ、違う、今日じゃねえわ。今日はだから移動か、移動日、明日か。今日は静岡に移動して、明日ライブだから、明日がツアーが始まるから、そっかそっか。ふぅ、月曜から、うん、いや明日はもうホテル配信とかしないよ。ゆっくりするよ。うん、オナニーとかしないから。
オナニーとかもねしませんよ。いいの今配信してて、あ今は大丈夫よ。もう明日ぐっすり寝るから。明日荷造りのコツはってないが、手と足があることだね。このまま寝ないで出かける。早押して寝よう寝よう。お前らが寝たいでしょ、お前らも寝たいでしょ。眠たいよ。いや俺も眠たいけど、ちょ待ってて。ワンマンだし、荷物もまとめたよ。まとめたまとめた。ゆっくりやす。今日からオナキンか。うん、もうオナニーもセックスもしねえよ。コンディション整えてください。うそ、うん、もう今日からもう絶対もうオナキンします。はい、そうオナニーもセックスもしません。はい、絶対しません。だからずっとねちゃんとねオナキンしますよ。はい、手と足、手と足だろ、荷造りは。はい、ライブタウン最後のセックスはってないが、言うわけねえだろバカ。うん、姫ことだ姫ことだ。そんないちいち言うか、言うかてめえらに。ゆっくりなグッズ見せて。体力ついた人、体力ついてない。あ、ついたと思う、ついたと思う。地区にグッズにライブでオナニーしよう、オナキン宣言。うん、オナキンするから。はい、ライブで待って。グッズ早く見たい。そんな変わるもんなんかね。何が、オナキンはあの ライブで、運動したの、運動したのってしてないよ。してるわけねえじゃん。だって言ったら昨日ずっとスタジオ練習で、んで今日はずっと寝ったんだぜ。運動なんかしてねえよ、何もしてねえよ。何も微塵も微塵も運動してない。うん、体重増えたって減ってるに決まってんじゃん。お菓子しか食ってないんだから。だからハッピーターンしか食ってない。だから俺今日なん、今日食ってないから、何も。今日酒しか飲んでないからね今日。だから二度寝してさ、夜の10時に起きてさ、何も食ってないからね俺今日。酒しか飲んでないからね。なのに体力ついたってね。体力は減ったと思うよ。でもまあ頑張るよ、大丈夫、頑張る、大丈夫、なんとかなる。前回の大阪も運動不足だったけど大丈夫だったもん。な、動力源しょぼすぎだ。何、うん、のごたんこんばんは。何したんだお前この時間まで。オナニーでもしたのか。やばいじゃん、ご飯も食べよう。ハッピーターンで幸せ補給。グッズみたい。あ、どういう生活ってないか。だから昨日オナニーしたんだよ。だからどういう生活もクソも。昨日だからあのツアーのゲネプロね、深夜までやって帰ってきてし、ね、深夜、あの深夜1時ぐらいに帰ってきたの。1時ぐらいまで帰ってきて、1時に帰って、で 家帰ってオナニーして、で朝4時に寝て、で今日夕方4時に起きて二度寝して、で、ね、夢の中であの全国、なんか全国のみんなを呪いあれ呪いあれって言って、俺が言ってる夢見て悪夢にうなされて夜10時に起きた。んで 今に至る。うん、そう、そんな感じ。グッズってないか。あ、グッズ見せるよ。呪いかけて。オナニーどうだった？気持ちよかったよ。はい。呪いあれ。1時から4時まで、オナニーしてよ。うん。別に3時間ぐらい、2時間、2時間ぐらい、2時間ぐらいするだろ。1時から3、4時までずっとオナニーしてるわけねえだろ。でも、まあ、オナニーするときするけど、昨日は疲れたから1時間、2時間ぐらいで。はい。呪いあれ。グッズ見るまで頑張る。いや、俺だって頑張って配信してんだから、頑張ってよ、そっちだって。すごい悪夢だった。疲れてる方が性欲増す人。いや別に常に性欲はあるよ。何見ながらしたって何が。DMM。金持って何が。呪いやれ。そんなに長。疲れても2時間。うん。2時間とか別に。で、なんか別に、そんな別に、そんな、どうでもいいよ。なも。俺の政治上なんかどうでもいい。とりあえずグッズ行こうぜ。うん。そろそろ見して。うん。話変えて。うん。俺の政治上なんかどうでもいいよ。なも。うん。セックスだろうか、オナニーだろうが。呪われたから、ああ、せめて、おなに、あ？何言ってんの？バカなんじゃないのこれ。まあ、ちょっと、全グッズもらったのですか？あ、いや、多分全グッズじゃないかな。そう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 。全グッズもらったんじゃないかなって言うけど、ちょっと待って、持ってくんね。
いいな。グッズじゃあ見せます。ここまで起きてくれたね、者どもよ。ありがとうさん。そして僕にありがとう。こんなに頑張って配信してくれて。いやけど本当こんな配信すると思わなかった俺、朝4時まで。だって気分がまだ、だ言ってもさ、ダウナーだからね。ただ明日のライブでは明日のライブには上がってることを祈るわ。気分がな、うん、気分がな、もう気分上がんなかったらもうコカイン決めるわ。のこさんフラフラじゃグッズ見せろって、な、うん、明日出ます。寝てたまでやってた。久々にのこさん見れて嬉しい。ありがとうございます。いいね。何人が脱落しただろうか。いやけど録画でも見れんじゃん別に。うん、だめだめ、落ちると上がるわけ。いい波乗れてます。グッズ見たい。新艇ツアー始まるんだな。大島くん通報します。ありがとう。祈っとくね。決めたらあかん。コカインとかどうでもいいじゃんそんなもんさ。コカインが決めてるところ俺が言おうが、ね、言わなかろうが、なんかお前らなんかさ、いちいち反応しすぎもうそんなもんもう結果だけなんだからこんなもんは。うん、俺が本当にね、コカインとかドラッグやって捕まったらもうそれが結果だよ。そん時が結果なんだよ。俺が今口でペラペラドラッグ決めてるぜ、覚醒剤やってるぜとか言っても、そんなもんアメリカンジョークだろ。バカなんじゃないかなって。反応なんかいちいちすんなよ。じゃあちょっとね、お茶箱っす。ちょ、お茶箱終わって返すなんかちょ、すいませんこれほんとごめんね。お茶箱ありがとうございます。これだけ、これはちゃんと向き合いたいんで、はい、お茶箱ありがとうございます。スルーでいい、こんなもん。お茶箱ありがとうございます。はい、お茶箱ありがとうございます。はい、お茶箱ありがとうございます。祖父江さんこんばんは。おはようか。今頭に三角つけて応援した。あ、てか俺祖父江さん聞いてよ。俺昨日さ、あのさ、バンドでさ、スタジオ入ったんだけどさ、あのさ、俺たち三角、やっぱ幽霊症しいてツアーだからさ、三角筋がさ欲しいって ことでさ、昨日だよ、昨日ね。そう、三角さつけたいじゃん。そうちょっと三角をちょっとね、ドンキョーテかなんかで買うかも。明日か明後日か買えたら、はい、うん、幽霊書三角つけたい。うん、ドンキョーテかなんかでもしもあれば、うん、ある、つける、つけたい、うん、つけたい。それメン、なんかメンバーでモノくんと俺はいいねって。うん、そうっすよ、祖父江さん。そう、祖父江さんってか、ライブ来る、祖父江さんライブ来るんだったら DM して、ツイッターで、あのゲスト招待するから。うん、祖父江さん、あの前もってゲスト招待ですけど DM してくださいね、ライブ来れるんだったら。うん、こっちゲスト招待するんで、あ、みんなでつける。祖父江さん、お客さんもつけてくる。あ、客もね、お前らもね。うん、なかった三角筋。美佐子さん三つ編み。寺とか葬儀社に行くというね。最近祖父江さん、僕、おい、ゴーゴーモンスター読んでましたって。祖父江さんすごい人だよ。僕にもゲスト招待を。お前なんか雑魚にするわけねえだろ、お前。本当に身の程を知れ。金払えてめえは。6000円とか。祖父江さんも、全然違うんだから。うん、お前と身分が。うん、赤字終わったよ。うん、祖父江さんは身分が違うんだからさ、身の程を知れよそこは。うん、でも祖父江さん本当にいいけど DM してください、ツイッターで。はい、うん、じゃあちょっとね、あのグッズって、俺もだからゲスト賞、お前らをなんでしないといけないんだよ。あおかお前ら一人したら全員しないといけないことになるだろうが。フェアじゃねえだろ、一人一人なんかさ、ファンをゲスト招待したらそんなことするわけねえだろ。全員するしかなくなっちゃうじゃん。
はい、とりあえずじゃあグッズ紹介いきまーす。みんなが待ちに待った。よっしゃまさかもうこれだけやってもう終わればよかったな、本当にな。夜10時から配信始めたけどみんなが起きてる時間にね、これだけ紹介して1時間で本当終わっときゃよかったなんで朝4時まで配信してんだそんな喋ること今日あったか何喋ってたんだ俺今日全然覚えてない。何をさ、俺さ、イケアだって何が、何がイケア、イケア、これ知らない。イケアなんて俺死んねえんだけど、行ったことないと思う。イケアって人生で。あ、本当だ、イケアって書いてある。ああなるほどね。ああネタないし、だから今ちょっとダウナーだからさ、じゃあちょっと一発目いくか。まずはこいつからかな。これが DVD 特典か。はい、ボーナス CD です。 DVD の DVD から見せるわ。お前らあれ DVD 買ってくれよね。まあもう買った人って人はね、僕もこれもらいました。僕はごめんね、もらったから。はい、これまずはこれがリミッテッドエディション、33歳夏休みツアーライブ DVD のリミッテッドエディション。これ中買ったよ。これも持ってる人いるっしょ。これはもうみんな持ってるっしょ。ジャケいいよね。これはもうみんな持ってるっしょ。これ中見たい。おう買うぜ。中見たい。あ、けどまだ届いてない人いるのか。中開けちゃダメか。届いてない人いるから。欲しかった。もらうのか。もらった。全部もう見たよ。いや違う、もうまだ届いてない人いるっしょ。あ、だからじゃあやめとこう。中はじゃあやめときます。はい。受注生産待ちです。まだ見てない。だから見てない人とか受け取れ、明日届くはず。受け取れなかった。まあいろいろそういう人いるから。じゃあ次は、ちょっとネタバレね、しないように。これが多分、限定版じゃない方のやつですね。リミッテッドエディションじゃない方。これが多分3000円とか。3500円だっけ？これ3500円だっけ？通常版。通常版は中見せてもよくない？ね、通常版はけどみんな手に入れてないからね。みんな手に入れてないからこそ見たくないとかそういうのある。そっちのパケもいいな。これ。これ中ちょっと、どうする？見せよっか。見たくない人は、今からスマホを、窓割って、外に投げろ。見たくない人は。曲数違うのかな？わかんない。見よう、見たい。見たくない人も多分いる。買わないから見たい。見たくない人いる？いれば、本当に、トイレに携帯を、パソコンとかスマホを、トイレで流す。みんなけど見たい。けどまあ見たくない人はね、いるとするならば。今から、目つぶししろ。失明しろ。多分同じだと思うよ。裏面はこれです。裏面はこれ。目をつむってくれ。見たくない人は。じゃあ行くよ。開けるよ。こういうの、開けるの苦手なんだよね。本当に苦手。俺こういうのマジで昔から、俺ね、これほんと小学生の頃がそうなんだよ。開けるの超雑なんだよ。ビリビリビリって。なんでも段ボールでもなんでもいいんだけどさ。袋とか。超苦手なんだよね、こういうの。もう、なんかね、めちゃくちゃね、なんか、ね、雑になる。もう、小学生の頃からずっとそう。けどまだ、たまになんかね、ビリビリ、こう、例えばこういうのだったら一緒にね、なんかこういう表紙までビリビリビリってなっちゃったりするときある。そう。小学生の頃からずっとそう。
明けました。じゃあね、うん、みんなわかる。はい、じゃあちょっと中身ね、中身ほんとちょっと見せるよ。同じなんかな、ちょっと待って、同じでもないのかな。もっと見たくない人はね、ほんと今からあの妖怪目つぶしに目をつぶしてもらえ。わかった。はい、行くよ。あ、行くよって、行くよって、321でやれよって。中身はこれです。はい、通常版中身はこれね。かっけえ。俺です、僕です、ルルちゃんね。うん、限定、その15,000円のこの限定版と違うのかな。うん、まあ違うのか同じか、俺には定かではないが、うん、足がかっこいい。裏側はこんな感じですよ。はい、中身、けどこれこっちの中身はどうだろうな。じゃあこっちの中身を見たい、こっちの中身を見たい。ほんと見たくない人は目伏せて。うん、違うんだ、違う、なんか違うらしいよ。こっちの限定版と違うらしいよ。15,000円の方と違うんだって。なんで裏返したって、え、なんで裏返したって、配信的に配信的に、うん、配信的に見せないわ。売れる、いいよ別に、そんな金の猛者じゃねえんだから、うん、買うやつはみんな買うだろ。うん、そっか違うんだ。じゃあ見たくない人は目伏せてね。行くよ、行くよ、目伏せてね。見たくない人マジで開くから、俺もね。うん、行くよ、うん、目伏せてね。おい、のこさん、あ、違う、のこさんね、千葉銀、ね、みさえものさん、ものさんとね、みさこな、お前らこれ見たからにはあと変えよ。わかったか、見たからには変えよ、ツアー来ないやつもな。見たからには変えよ、てかそれだよ一番は。うん、お前これ見てねえやつは本当に30円振り込めよ。うん、マジで30円って、うん、300、せめて300円振り込め。うん、見たからには変えよ、ツアー来ないやつも30円まあこういう感じだね。はい、まあこれライブ写真ですね、ライブ写真。以上、あんまり説明書ねえじゃん、説明書ないじゃん。モノくんも買うかって、いや買ってくる。以上です。はい、あの限定版とちょっと違うから、限定版買った人も買ってみたらいいんじゃないかな。限定版と違うから買ってみたらいいんじゃないかな。うん、説明書以上ですあれあんまりねえな。うん、これでけど3000円だから、3500、うん、確かそんな3000円か3500円ぐらいの感じ。はいですね。じゃあ次いきます。 DVD は終わり。よいしょっと、次は何人かな。あ、来ました。これちょっと来た方がいいな。じゃーん、来ましたよ。これ多分ね、これ今サイズなんだろう、サイズがちょっとわからん。 XL って書いてある。これ XL だわ、これ XL。 ちょっとダボって XL だからでけえわ俺。ちょっと着てみていい？ XL ってちょっとでけえのこれこれちょっとでけえな。
これデブが着るやつだろ。 XL っていいサイズ。いや、ちょっと待って、一回 XL 着てみていい？案外 XL って書いてあっても、なんかそのね、あの普通に売ってる 服の L サイズと一緒ですよみたいなパターンあるから。そうそうそう、ちょっと L、 いや XL って書いてある。だってここにほら、ほら XL ね、これ XL だよね。うん、ちょっと一回着てみるね、着てみるね。 XL でもいつもグッズ XL でしょ。あ、そうなんだ。着てみて、おっきい、ほんとだ、おっきい。ちょっとでもわかんない、あのシャンで売ってるそこらへんのなんか、あのシャツ、シャツと比べて同じか、あの L サイズみたいなもん。着るわ。ああ、乳首気をつけて。俺の子と同じ190cm サイズ合うかな。あ、190cm、 ほら合う合う。うん、いや同じってバカ言うなよお前。俺こっちはさ、お前 360m あるんだよ、このチビが。何 190cm で生きってんだお前。まあだから俺は確かにな、俺小さいかもな。俺はな、俺は小さいか。いつも何サイズ？ XXXXXXX 俺にとってはこれ多分着れるかな。着れるかな。これ着れんじゃん。あ、着れた。うん、 400m の俺でも着れたわ。あ、ちょっと待って、あ、実際もんだ。ちょ、真面目に言うわ、超マンゴー。ちょ、真面目にちょっとね、みんな参考にしたいと思うから。今これ XL なんだけど、けどのこさんが、まあリアルに僕はね、身長じゃあ言うわ、でもちゃんと参考にするために、リアルの身長が 172cm です、僕。うん、 172cm で、だから全然、でも 172cm の僕でも XL なんか全然全然、けどそんな、あ、でもちょっとここがな、ここがちょっと長いちょっと長いかなぐらいかな。けど全然普通に着れるの。え、でもなんか普通の L って感じ、シャンに。そうシャンのなんか L って感じ。し、なんか普通のそこら辺に売ってる T シャツとかの L サイズと一緒って感じ。 XL ではないな、これ。うん、いや全然、マジ全然、ま、本当に。お前ら俺の話聞けよ。俺の身長なんかどうでもいいだろうな、うっせえな。おい、 172cm って言ったら揺るぎねえんだよ、もう。本人が言ってんだからしょうがないでしょ。本人が言ってんだからしょうがないでしょ。 172cm って、体重110でも入る。ああ、そういった、もうおデブさんですね。体重110入る。いや、ちょっと待って、110だって、俺今だって50、約50キロで、まあ入るん、まあ入るんじゃないの。うん、110キロっていうか、まあそのね、太り具合によるだろう。でも入ると思うよ。うん、こんな感じでしょ。まあ入ると思うよ。入る、入ります。うん、おデブさんでも安心。はい、入るよ。うん、袖長くないかな。いや、でも袖ってこれだっけ。ああ、でも大丈夫ね。うん、腕が長い僕でもさね、腕が誰よりも長い僕でもこんな感じでね、ちょっと、あ、ちょっとブカブカだね。ちょっとここブカってるね。でも俺ブカブカの、俺ね、ブカブカの方が好きだから。俺はけど、俺結構別にオッケーよ。俺はオッケーよ。俺はオッケー。うん、50キロ、いや、うん、50キロ。え、俺はけどこれブカブカがダボダボ好きな人は全然オッケーだと思う。172cm の人、50キロの人、女子は残さなさずちょうどいい。今回グッズいっぱいがでも似合って、いや、でも XL、 これ XL だけど全然大丈夫っす。よかったね、心配しないでください。おいしょっと、おいしょっと、乳首が出そうだ。おい、この野郎、乳首が、お前乳首が、乳首がお前出たら、お前俺ツイキャスからお前本当にあの警察呼ばれちゃうんだよ。あぶねえ、ツイキャス厳しいから、乳首出たら警察呼ばれちゃうんだよ。裏はこれね、みんなが気になった新生かまってちゃんこれですね。はい、いやー、でもちょっとね、他にもちょっとシャツあるから、 T シャツいっぱいあるんだよね。T シャツ全部着る？着てほしい？お前ら寝たいんでしょ？ちょっと待って、俺も寝たいんだけど、全部着る？
俺も寝たいんだけどさ、お前らも寝たいでしょ。ちょっとこれ全部着る。いや本当に全色あると思う。いやなんかいろんなシリーズシャツ、え全色あのフォント素敵に着てほしい、着てほしい、1個でいいです。 T シャツ見たい、着て着て、ちゃって着てほしい、着て着て、全部マジで。まあサイズとかもあるしね。うわーめんどくせー、本当に敷いてーやだやだ、もう本当マジかよ。うん、色ありも着てほしい、着てほしい。いやもう本当色あり、ちょっと分かった、ちょっと別のね、またちょっと、じゃあ、まあ、次シャツね。シャツの後またなんかね、あのね、あのなんかロケットになっちゃうじゃん、なんかウエストポーチとかあるから、そういう次またシャツ、ちょっとこれは、あこれです、黒きました。これね夜中光、これ真っ暗にしたら光るから、光るからね。だから夜中ランニングね、深夜ランニングするときとかでもあの車に引かれないでさえ、これ夜中光るから蛍光だから。でこれね黒、黒です。でこれサイズがちなみにこれがちょっとね、L です。LGG って書いてある。え G L、 これ L だよね。 G LGG って何これ、サイズが G ってことねえよな、見える、うん、とりあえず L、 うん L です L LG いらない、 L、 とりあえず L だよ、これ L だよね。 OK、 じゃあちょっと着てみるわ。LGG、 それ面白い、欲しい。何言ってんのお前、 LG シャツが欲しいとかじゃなくて LGG だから欲しいって言ってんの。はい、じゃあ一回ちょっとこれ着ました。ちょっと L で、まあ L だよね多分ね、 L だからちょっと、あいやけどこれは、あだ僕だからね、あの本当にあのね、こんなね身長高い人間でもね L すごい収まりです。はい、うん、あけど結構僕これはむしろぴったしって感じだな、俺的な感覚で言うと。ちょうどそうそうそう、ぴったし、うん、かわいい、なんか俺的な感覚で言うとぴったし。 L なのに、 L なのにって何が、 L で当たり前じゃん、172cm あってさ、なんかそうそうそう、え、ピストぴったしだ、ぴったしぴったし、うん。だから女の子もね、あの女性の方もね、あの安心ですね。うん、160cm のね、150cm とかね、女性の方でもね、やっぱ160cm とか150cm とかね、いるでしょ。そういう人でも多分ね、ちょっとダボるかもしんないけど、でも全然大丈夫と思う。うん、ぴったし。物販何時か知らんな。あ、それちょっと聞いて。うん、ジム、うん、わからん。参考になります。多分蛍光域っぽくなきゃ引かない気がします。いや、ソベさん、光りますから。うん。あなた本当にもう何言ってるんですか。あなた、これ、光るから。うん。光らなかったら光らしてください。蛍光塗料塗って上から。お前らほんとそうだよ、電気消してみて。いや電気消すよ。で真っ暗にしようってことは、めんどくせえな、光るわけねえのにさ。めんどくせえな、光るわけねえじゃん。おい光ってる、光ってる、嘘でしょ。え光ってない、え、ちょっと待って、光ってない。え、マジで、え、マジで、ちょっと待って、光ってんじゃん。嘘でしょ、光ってる、うっすら。え、うっすら光ってるよ、これ。え、うっすら光ってるよ、これ。ねえ。え、ちょっと待って、めっちゃ光ってない。え、ちょっと待って、なんで光ってんの。え、これ本当に、え、これ本当に。え、ちょっと、ライト当ててる。ライト光るんでしょ、だって。え？いや、光るんでしょって、光るわけねえだろ、バカ。光るなんて聞いてねえよ、俺。事務所から。これ。え、本当に光るの？でも、だって、ほら、光ってんじゃん。マジかよ。え、マジで光ってんじゃん。マジでスーッと PC の光。え、PC の光じゃ消すよ。うん、ほら PC の光消してどう。ちょっと俺今ちょっと自分見えないけど絶対光ってるっしょ。うん、よし光ってるね。うん、おいしょっと。まあとりあえずね、
まあパソコンの明かりがあれば光るってことだね。光ってない。え、パソコンの明かりがあれば光るじゃん。まあとりあえずね、パソコンの明かりがあれば光るんですよ。お前らほんとパソコンの明かりがあれば光るの、うるせえな。消えたってだからパソコンの明かり消したからだよ。パソコンの明かりがあれば光るっつってんじゃん。嘘つきとか何言ってんだよバカ。パソコンの明かりがあれば光る、光ってたじゃねえかよ。おい、ライブ会場の蛍光色ぽいじゃん。もういいじゃん、だから蛍光塗料塗れってお前らでさ。裏もね、これね、はい、新生活。でもこれ結構いいね、結構なんか実物結構いいっすね。うん、これ、うん、実物結構いいっすね、これ、これ実物です。はい、みんな欲しくなったかな、黒。でも黒可愛いね、なかなかいいっす。いや本当にいいっすよ。俺も結構なんかあの画像で見た時よりなんかいい。うん、んでもって、次が、まあまあ、もうちょっと一回これ M サイズ着て、 M サイズ着て、ちょっとあのイヤリングとかあるから、それちょっとあの紹介するわ。とりあえず M 着てみる。 M 着てみる。これ別のやつ、これはなんか ピンクだね。ピンクの半袖、黒の半袖 M サイズっす。よし、やっぱいいね、似合うね。俺今似合うね。うん、どうだい。ああ、なかなかいいね、これいいね、これもいいね。でも M もさ、けどさ悪くないね。 M 悪くねえわ、ほんとに。うん、M 悪くねえよこれ。うん、これめっちゃ、うん、悪くないっす。はい、これも光りそうだよね、可愛いな。 M 似合ってるっていうか、いやでも、いやこれは全然もう男でも女でも全然どっちも似合うんじゃないか。これ M も全然、はい、いい感じです。でもって、はい、じゃあ次が、あ、じゃああるやつが、あ、これだ。じゃあ来ました皆さん、可愛い、のぼさん、くるありがとうございます。もしかしてそれ光る、それが色が。じゃあ次はちょっとね、来ましたよ皆さん、実物見たかったでしょ、このゴム。え、あ、よくわかったね、キーホルダー、イヤリングです。はい、このゴム、弾力があるゴム、いくらだっけ。うん、300円だっけ、ちょ、600円けど弾力があるゴム。はい、これね、弾力があるゴム、これですよ。ちょっと待って、これこっちの美白ライトちょっと薄くした。はい、こんな感じ。ブラじゃないんですね、家の鍵につけた。いやけどこれかわいくない。うん、こんな感じ、弾力ある、めっちゃくちゃ弾力あるわ。うん、ちょっとやそっとじゃあ、ほんとほら、ちょっとやそっとじゃこれ壊れない。ほら見てみね。うん、ちゃんと形状記憶合金だわ。ほら、ま、曲がるとか言うじゃん、ほら形状記憶合金だわね。どんだけこうやってやっても元に戻る、形状記憶合金ね。だから裏側は新生かまってちゃん、これイヤリングにもなるから。うん、だからイヤリングつってんだよさっきから。これイヤリングにもなるからね、こうやってね。うん、ギャルとかね。はい、折りすぎ曲げないでってやめてってんだけど、やめてって別に大丈夫なんだって。そんぐらい弾力があるってこと。お前らが満員電車とかね、社会の荒波に揉まれた時な、こうやってさ、うわーってこんな気温がこんな風にうわーってさ なった時あるじゃん。でもこのキーホルダーは大丈夫です。俺がどんだけもう今グワッチャーってやってもほらものすごい力入れて今元に戻る。だからそんぐらい弾力がある、ほら大丈夫です、丈夫です。うん、表みたいって表だろこれが
表ってどっちだよ。どこ表、これ、ここ、表、表しか見せてねえだろさっきからよ。はいはい、これけどね600円、うん、まあちょっと高いけどいいと思いますよ。はい、じゃあ次はまたちょっとシャツを着替えて、また新しいね商品紹介をねいたしましょうと思いますよ。はい、いやー大変だ。M よかったら乳首がこれまた見れちゃうね。ジャミラが見れちゃう、あれだと思いきやジャミラが出ちゃうと思う。お茶バクありがとう。お、よいしょ。うわ、次はちょっとピンクいくわ、ピンクいくわ。お茶バクありがとうございます。ピンクいくわ。うん、カヤツメ乳首が元気やんって、何が風、もう本当に死ぬ前のなんかあのね灯火で、風前の灯火で死ぬ前とかなんかそうじゃん人間風前の灯火ってやつよ、うん、こりゃ迷う。ピンクも着たい。ピンクちょっと今ね開けました。これも M、 これも M サイズっす。 M サイズ。まあこれさっきと同じだから着心地は全然いいな。うん、 M サイズ全然大丈夫だよ。うん、かわいい。ちょっと待って、着てねえよまだ。お茶場ガラス、どうですかピンク、めちゃくちゃいいでしょね、この色合い。ピンクかわいいね、これね。かわいいかわいい。うん、これいいね。うん、これ女の子とかね、男でも似合うやつはね、もうこれね、もう本当にねモテモテになる。かわいい、かわいい子ちゃんになれるよ。うん、のこさんピンク、いやだから男でもね本当に似合うやつ。お茶番さん、もう本当にね、これねピンク、桜のキス、あ、春にぴったしです、これな。これ級だけで春買う予定。うん、ピンクには桜、うん、ミスチル桜、ほんと迷うな。迷う色、あ、色が迷うってことね。もういいじゃんそんなもん、全部買わなきゃいいじゃん。てか逆に逆に全部買わない。うん、ずっと人が買ってるとこずっとかね端で見てる。そういうね人生もね、そういう選択ももう耐えるっていう、耐える。そうすれば忍耐がつくから、忍耐が今後人生に生かされるよ、その忍耐。じゃあちょっと次、ね、これだな、これじゃあ紹介すっか。このなんかカバン、俺さだから昨日さ、一昨日さ配信の時さ、ピザね、ピザって言ったやつね、ピザ、これピザ入れるやつ、ピザ入れるしか使い道ねえだろって。実物見たらなんだこれ、ピザも入んねえ、ピザーラのピザも入んねえじゃねえかよな。あな、サコッシュ、うん、サコッシュ、ピザーラのピザも入んねえじゃん俺な俺もっとでかいと思ったいや本当にもっとでかいと思った。全然じゃんこれ。え、これでいくらだっけこれ、チャックついちまって、これいくらだっけ。うん、これいくら、一切れ、いや違う、いくらこれ、お好み焼き2500円、高えよアホ、高すぎね、これ2500円、このサイズで高えな。まあちょっと開けてみます。はい、今からこれなんかね、これパンツじゃない、ピンクと紫あります。はい、ちょっと一回ね紫からちょっと開けてご覧になりましょう。え、これで2500円、ちょっと待ってえ待って、これさ300円だろえ、ちょっと待って、これ2500円、1000円下げて、いや1000円って、いやむしろ6000円下げるわ。うん、ちょっと待って、こんな300円だろお前え、なんかペラペラだよ、ペラペラだよこれ、チャックついて、え、なにこれ、え、これ2500円、マジかよ、え、これありえねえわ、これ2500円絶対買わねえよ俺これ、マジかって、え、これお前ら買う、
これでこれ今見ても買う人いる？ちゃんとパープル色してる、うん、パープル色してる、うん、パープル色してる、紫してる、紫してる、うん、笑いすぎだって笑うに決まってんじゃん。これ2500円で買わねえぜって。俺こんなもんぼったくりだろこんな300円だろこんなもんよ。なあ絶対買わねえ俺いや絶対買わねえよこんなん。マジでお前ら買う？買いますよ。買うんだ本当に。道に落ちても拾わねえ。な俺もそう、道に落ちても拾わねえ、拾わねえよ。うん、ちょっと待って。一応まあしかもさ、新生かまってちゃんってなんか誰が考えたかしか知らないけど、この英語が書いてるだけで、こういうさ死にてーちゃんのイラストがさないわけよ。あ、俺今着てるか。これこのイラストがあればまださ、うん、それでもまあ800円かな。イラストもねえかんね本当にちょっとイラスト本当にねえよ。どこもイラストどこにもねえよ。うん、イラスト付きなら欲しかったね。イラストあったわね。生地はしっかりめ。生地俺なんか本気出したらビビリリリって多分今破れるぜこれ。うん、うん、本気出したら破れるぜすぐ。しっかりめとは俺は思わん。ただあの水、うん、なんか水なんか物販ノーチェックだよ俺。うん、任してるもん事務所の人に。事務所の人に任しといて文句言ってっからね今こうやってまあだから事務所の人も頑張ってっからね、あんま文句言うのもあれなんだけど、まあとりあえず絶対買わねえよこんなもん。ぼったくりあるなもんよ。まあこれ水だけはちょっと入んないかも。水はうん、お風呂とかでなんかね、ねこういうなんかねこの中にねスマホとか入れてお風呂入れば多分水は入らないと思う、うん、そんだけ防水みたいな。はい、うん、スタッフさんが泣いてる。いや泣けよこれに、反省しろ。これ2500円、じゃあ2500円だよね本当に。なんで T シャツ3000円、その2500円なんて何が頭おかしくなったんじゃん。ちょっとマジでそうだよね。2500円ってこれやばくねこれ。これだよ。これ一つだよね。一つでこれ、そ何これ、これ2500円絶対いらねえよこんなん。ちなみにまあ、ね、一応中もさ説明するわ。サコッシュペラペラかっこいい。ちょっとこれ中もさ説明するわ。中しかもさこれこん中さこれよ、まあ、中これポケット一つこれポケット一つあるだけだからね。まあちょっと分かりづらいかもしれないけど、このポケットがなんかあるんだけど、ちっちゃいポケットがちっちゃいポケットがこれがなんか一つあるだけ。はい、たったそんだけです。うん、ポッケがちっちゃいポケットがクッキー入れるようなポケットが1個だけ。原価そうって、これ原価 0.5 円だろ。ちょ待ってマジでこれ2500円で本当に売りつけるんだ、やべえな。まあ言ったらあれなんだよな、あのほとんどこれは多分実際問題300円なんだろうけど、100円とかな、100円とか300円で売れるもんだと思うんだけど、新生かまってちゃんっていう名前のブランドでもうあれ3000円ぐらい付け足してんだ、上乗せしてんだろうな。新生かまってちゃんのこのツアーでしか買えないっていう、なんかそういったもので、うん、付加価値で。それにしても高えよ2500円は。うん、それにしても2500円、いや300円だよこれ。まあそれで500円だよ、せめて500円、それにしても500円。うん、ブランドだもんね。いや違うって、それにしてもそのブランドがあったとしても、なんでもいいけど、その時しか買えないとかあったとしても500円だよこれは。ぶっちゃけいらねえこんなもん。何これ何これ、お前らまあ買ってくれる人ありがとうね。まあ、まあ別に各々の価値観があるから、これ俺の価値厳しいねって言うけど、俺はね、俺はマジでいらねえ、俺はマジでいらねえ。お前ら欲しい人はね、普通にね、逆に欲しくなる。ペラペラなのか、まあペラ、まあもう、うん、何これ。サコッシュ防水をガチにしてフェス用にしてほしい。紐の調整機能付きです。はい、紐の調整もねできますよこうやって。うん、紐の調整もね、短くなったらこうやってねこれ集金しに来た人だよね。ここに小銭がいっぱいさ入ってさ小銭いっぱい入れてさ集金さしに来た人でしょこれなんだよこれ本当に。
散々言ってるけど買うと思う。いやいや、だから各々価値観があるから使いようとかあるんでしょ、うん、ちゃんとこのサコッシュ、うん、まあ俺の意見だ、これ俺個人の意見だからね。あ、めっちゃディスってっけど、うん、ガチでディスってっけど俺は、うん、俺は絶対いらないっていう、うん、各々ね意見があるんで、買いたい人は買ってください。欲しくなった、うん、でもちょっと欲しくなった。なるほどね、俺がディスったから欲しくなった、どういうこと？あ、けどこれ俺の説明で、俺の今の説明で欲しくなった。なるほどね、あ、実は使いやすいだろう。何に使うんだよこんなもんさ、わかんない。まあなんかね、確かにね、卵入れたりとかね、わかんないけどね。あ、あと赤も、赤もあります。赤も個人的には俺、まあ、あ、けどな、どっちも、うん、色合い的にはまあ赤、ピンク、まあピンク赤、うん、なんかそういう色はね、こっちはね、なんか僕も可愛いかな、ね、うん、これ合わせて5000円だろ。やべえよな、これこの2つで5000円すんだもんな、やばすごなんたる商売、なんたる商売、2つで5000円だもんなこれな。いやでもまあまあ買いたい人は買ってください。いいものです、いいよ、いいです、いい感じに良くないっす、だから買ってください、はい、僕の意見。え、もう一つあんじゃん、ちょっと待って、なんでもう一つ入ってんのこの中に、この中に IKEA の袋の中でもう一ついらないよ、もう一つあったらだって7500円じゃん。こんなに紹介しないよ、これこんなに紹介しないよ、7500円になっちゃうじゃん。なんでこれいっぱい入ってんだよ、外配信で使おう。あ、俺はね、俺けどウエストポーチあるからいいもん、ウエストポーチだってポケット一つしかねえんだよ、しかもこれ外配信でもそんなウエストポーチの方が使えるし、まあまあでも欲しい人はね買ってください、おのおのの価値観があるので、はいはい。じゃあ次が、あ、じゃあもう次ちょっともうね、もうそろそろ終わりです、皆さんね耐えてください、もうちょっともうそれで終わりだから。あっしゃー、女子は欲しい、サコッシュ買う人レジで笑っちゃうやって、そういうことすんなお前。うん、そういうことすんな。ちょっと待って、あれ、これは来たか、これはピンクも来たんで、あ、僕がね一番ね、あのね乳首、あのね僕がね一番ね、あのね、ね、僕もあの個人的になんかね、まあまあメンバーも何枚なんか1人なんか2枚もらえるってね、なんか言って僕2枚ともねこれにしました。まあ前回の配信でも言ったんですけど、前回とも、ああ前回ともっていうか前回の配信で言ったのが、そのがこれですよ、やっぱ白、うん、目玉、いや僕がね、僕個人的にそう、やっぱいいっすよ、じゃーん、これだよやっぱこいつだよ、これいくらだっけ、これ3000か、いやこれだ、これこそさ本当にさ、サコッシュの分をさ足してさ、サコッシュをさ100円にして、こっちを5000円にしても俺は買うわ、これ5000円でも俺買うと思う、これめっちゃいいよ、俺はこれ好き、俺はね、安定、サイズ何、サイズ絶対欲しい、俺もこれ今サイズ L です、はい、L そう、キュート、字も可愛い、可愛い、良き、うん、ロゴが、うーん、あ、ロゴが、ちょっと待って一回切るね、うん、白可愛い、白いいね、いや俺、うん、白が一番やっぱね、あの原画のね、色がね際立つからね、うん、裏を見たい、裏、う、あ、裏一回見せようか、先に裏なんか違うね、裏は新生かまってちゃんっていう、これなんか事務所人間がね作ったね、このロゴです。裏がこんな感じです。まあ裏もなんかね、タイタニックのエンドロールみたいでかっこいいじゃんね、裏こんな感じ、英文がなんか書いてあります、これなんて書いて、何書いてあるのこれ、あ、ライブハウスツアー、今回巡るツアーのやつか、それをカタカナにしたやつか、はいはい、表はまたこれです、はい、じゃあちょっと着ます、はい、白いいな、はい、よっしゃった、よっしゃった、はい、
はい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 、いやーこれいいよね。多分俺これ着てライブする。だからこれ2枚くださいって言った俺、 L これ L2 枚くださいって。だから絶対今回ツアーでライブでね、いっぱい着ると思う。いやーこれいいよな。これでライブしますよ僕。うん、やっぱ白いいよ一番。だっていらね、このシニテイちゃんがねいいから白いいね。可愛いお気に入り。うん、俺はねそれと黒のロンティー買うよ。素敵やっぱり L 京都で着てね。わからんがやっぱ可愛い。何着ても似合ってます。サンゴモノくんでやってくれ。何か俺が似合うから、モノくんがやってくれ。それだからあつ明日のホテル配信 あのねバカどもがねやるから、二人と柴銀とピンクと前のこさんみにはもらったもらうんだよ。これわい白にゃ、死にて死にて白欲しい。イラストの赤と青がそうはだから入るから、俺はだから白が好き。やっぱ白が大体好きだ僕は。まあ、とりあえずこれでですね、あの皆さんね本当にね、はい、やっぱ白入る。はい、祖父江さんもね欲しければね、祖父江さんもね本当にねスーパーあのカリスマ美容師なんで、はい、美容師じゃねはい、あのはい、もう祖父江さんにはもう言ってください DM で。はい、とりあえずゲスト紹介済んで、じゃあ何から紹介しよっかな。あ、じゃあ答えかってか、あと2つしかない。はいはい、買います。祖父江さん毎回チケットとか買ってくれるもんね。あつ、ありがとうね、ありがとうね、ありがとうございますありがとうねって祖父江さんほんとありがとうございます。毎回チケット買ってくれるんだよこの人。おい招待する招待するって言ってんのにさ、毎回買ってくれるんだもんチケット。招待すんのにグッズだって、グッズだってあげますよ。はい、祖父江さんにサコッシュあげよう。うん、祖父江さんサコッシュあげるよ。うん、サコッシュを10個あげる。うん、いらないから。じゃあちょっと とりあえず次があれこれです。じゃーん、あのゴムバンド、なんだなんつだっけゴムバンド。はい、サコッシュも買ってくる。うん、なんだっけこれ、なんつうんだっけ、ラバーバンかラバーバンドはい、ラバーバン。はい、これちょっとのこさんね、腕細いのこさんだからあんまねちょっと腕太い人は参考なんだかもしんないけど、ちょっとこれとね、あとこのね、はい、紫のやつ。あ、どういうやつかちょっと一回見せよう。こういう感じです。ま、普通。あ、でもちゃんとシニテイちゃんもねいます。はい、ピンク、はい、こっちはオレンジ、オレンジはこんな感じ。はいはい、じゃあこれ 両脇にもう一色あるから、もう一色もう一色、俺一番気に入ってる、俺が一番欲しいって思うやつは最後にする。セイゴとどうですか、セイゴチ。いや確かにないねつけ心地どうですか。いや俺もう正直に言うから、うん、俺だ自分の感想を言うからね、うん、別につけたくねえな普段俺邪魔なんだもん。よくさみんなさラババンとかさするな、俺邪魔、こういうの邪魔なんね。てかあと俺ほんと腕細いのか分かんないけどここに行かないんだよね。もうどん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 さ、なんかさこうぐらいなんだよほんマジで。うん、邪魔んだよ。うん、両手つけんのって知らねえよ、つけたことなんかねえよ邪魔だから。うん、細いラーバン作ってほしい。あ、なるほどね。うん、そうそうそう、細いからよ。うん、買ったことライブ中つけないね、邪魔だよねこんなんな。うん、俺はねけど、つける人はつけるでしょ。フェスなんかロッキンのフェスとかさ、なんかフェスガールとかフェスボーイとかさ、フェス行ってる人はみんなつけてるもんね。なんかな、あれ邪魔じゃねえのかなってな、飾る用なんだ。わかるわ、買うけどつけたことない僕は。けど今ね、あのこの青と黄色ね、青と黄色つけてるけど、ちょっと僕が一番お気に入りなのは前回も言った通り緑です。はい、緑これが僕やっぱね、ちょっと今初めて見るけどうん、緑がやっぱ一番だもん。実物見るとどやっぱオレンジかな、オレンジかこっちかな。うん、なんかまあいろいろこれ全部色合いこんな感じ。ちょっと待ってごめんね、色合いは全部こんな感じです。うん、実物見るとまあ俺結構なんかあの画像だったら
緑がいいって思って、まあ緑いいんだけどね、緑かオレンジかな俺は。フルーツか白かデザインは可愛いな。また光緑かな。3個とも新しい色合い、3本まとめてつけるとかっこいい。あ、なるほどね、そういう作戦なんだこれね。こうやってね3本まとめてね。なるほど、かっこいいね。3本まとめてやれば手首にちゃんとはまる。だから3本買ってください。3本、腕が細い人は3本まとめてね、無理やり入れたら手首にちゃんとはまります。はいはい、裏返ってるでって。あとはちぎれません。どんだけやってもちぎれないね、頑丈頑丈、超イケてる。どんだけやってもあとはちぎれねえ、ちぎれねえわこれ。輪ゴムにはなんで輪ゴム飛ばしにはならない。あ、リスクは防げる。1個消えた。昔はの、それはなんか違う。おすすめの緑が見えてない。あ、だから緑はちょっとこんな感じね。1個だともうこんな感じ。はい、これでね、いいね。すげえな、これな。これでちぎれなかったよ。これいいじゃん。けどカラフルじゃん。これで、これですごくなんか、うわ、ファッションな、ファッションな、ファッション、ファッションリーダー、ファッションリーダーだって言われるよ。あんなにだって腕がカラフルなんだぜ。ファッションリーダーに決まってんじゃんって街中で言われるよ。学校とか、会社とかで。緑も可愛いね。緑もいいよ。俺は個人的には緑とオレンジがなんか気に入りました。まあこのねピンクとかね紫か分かんねえけど、まあこっち女はもう俺はやっぱオレンジかなんか緑がいいかなってだけ。はい、夏っぽいで最後です。もうはい、やっと終わる、やっと終わる。皆さんやっと終わりますよ、最後です。はい、よいしょ。もうなんか持て余すことない。もう最後でなんかもう一回見たいものある。ロゴが、ロゴ何が緑いいな、オレンジなんか見たいもある。最後にやっとね、なんか持て余すもんない。あとやっと最後一個あるから、一個だよな。一個最後ね、やっとね、いや、ない最後何。新生かまっちゃんのタオルは、違う、大丈夫。クロロンティ安眠してないよ、大丈夫、ないよ。サコッシュ、あ、サコッシュもう一回見たいの。サコッシュ本当に最後ないって、お疲れさ、最後あるよ。サコッシュその前に見たいな、またね。ハゲ日記言っとく。サコッシュですよ。サコッシュディスりっつかね、ディスんねえよな、もう。さっきいっぱいディスったからもうディスり尽くしたよ。こんなんいらねえ、マジ本当にさ。これだってさ、いらねえっつうけどさ、別にさ高えから2500円、ざけんなよ。いや、もっと300円だったら別にさ買ってもいいよ。マジでダイエとかでなんか売ってんじゃん、こういうの。300円で200円とか、ダイエとかだったら絶対200円とか300円だよな。2500円って、おい、ふざけてんのか、マジでな。あ、いや300円だ、ダイエとか。そうだろ、イトーヨーカドーとかさ、なんかあのイオンとかさ、デパートだったら絶対こういうの300円だと思うよ俺。ダイソーなんか300円ね、300円とかでしょこういうのって。じゃないの、100均にある。俺もそう思う、100均じゃ、俺も思った、100均にあるレベルだよなこれな。100均でも絶対あるよなこれな。100円のエコバッグのよう、逆に欲しくなった。確かに300円だと嬉しい。2500円だよ、バカなんじゃないかな本当にな。打ち間違えたんじゃない、なんかパソコンでなんか250円に しようと思ったら、あ、2500円になっちゃったって。後戻りできねえからもう仕方ないですねって、2500円でちょっと通しますかって250円にねしたかったのに2500円にしちゃったんじゃない。そうとしか思えない俺は。1000円、本当？いや俺は500円だなこれ。500円だな。いやガチな意見でも、みんなさっきも言ったように、これは俺の意見だから、実物を触ってみてください。本ね、あのその現場に行って、事件の、ね、現場行って触ってみて、あの素材とかね、エルメスとか使ってるかもしんないから、ワニの皮とか、実は俺もよく分かってないからさ、素材を確認して買ってください。
じゃあ最後いきます。じゃあこれ最後はまあこれですよ。さっきもコメントあったけどね、うん、タオル、うん、サッコーシュじゃ触ってる、うん、実はクロコダイ、前何でもいい、タオル、はい、タオル、これタオルがなんかさ、またさ、僕初めて、これまだ開けてない、本当に俺もは、これタオルがなんかまたスペシャル特別ななんか名前書いてあったよな、これタオル、なんだっけな、これタオル、なんかさ名前書いてあったんだよね、これ1500円か、シェガードのフェイスタオル、フェイスタオルか、ジャガードか、ジャガードいいもの使ってんだよな、これな、ジャガード、オッケーな、ジャガードフェイスタオル、うん、これジャガードいいもの、ジャガーです、うん、ジャガードちょっとね見るかね、ちょ、ジャガードうん、だ雑巾ではないよ、その当然、ちょ、ジャガードって僕初めてだから、うん、ジャガードいいけど、いいなんか高級な感じがするよ、うん、サコシより1500円、でもなんか高級な感じするよ、ちょっと、うん、高級な手触り、ふわふわ、なんかまあかカチコチでは普通、まあ普通だな、普通です、はい、初見普通です、はい。ジャガーの毛って何？ジャガーの毛？ジャガーってあれ、アマゾンに、アフリカか、アフリカにいるライオンみたいなやつだろ。あの毛を使ってるわけねえだろ、お前、バカが。あの毛使って、ジャガーのさ、あのライオンみたいなやつの毛使ってて1500円なわけねえだろ。毛使ってたら多分、1600万円とかいくだろ。ジャガード。ジャガードってやつよ。でもなんか、あの確かにジャガーっぽいな、ジャガー、うん、長さはどんな感じだい、長さちょっと開けるわ、じゃふわふわ確認はちょっとあれか、開けねえと分かんねえか、あ、はーい、こんな感じです、結構、え、これフェイスタオルっていう、言うからもうちょっと俺さ、なんかちっちゃいかと思いきやさ、バスタオルにも使えんじゃんこれ、え、全然結構 バスタオルにも使えんじゃんこれ、皆さんバスタオルにも使えますこれね、いや本当に、うん、バスタオルにも全然使える、フェイスタオルの大きさじゃねえだろこれな、あバスタオルって書いとけよ、なんでバスタオルにしといてな、1500円じゃなくて3000円にしとけよ、なんでそこら辺だけなんかさ頭が悪いんだな、おはようございます。案が大きめ、ちょっと思ってみたい。な、え、バスタオル並みの大きさだよ。ね、値上げかって、いやだから、フェイスタオルだから1500円なんでしょ？バスタオルってことにしといて3000円にしときゃいいのに。よくわかんねえな、やり方が。あ、うわ、こっちかっこいいね。はい。こっちかっこいいっす。いいね、いいな、けどいいね。いいね。いいと思うよ、これ1500円、まあ1500円、まあ1500円いいと思う、うん、俺これ1500円はいいと思う、うん、だってもうこういうタオルね、バスタオルなんて2000円とかすんじゃん、3000円とか、ましてフェイスタオルなんてさ、もうそんぐらいすんじゃん、1500円、うん、いいと思うよ、買い、これはタオルお得、うん、お得だと思う、うん、ゴミッシュっていうな、お前、サコッシュね、ゴミッシュってやめろよ、ゴミッシュってまあゴミみたいな、ゴミみたいなもんだけどよ、なあ、確かにタオルか、え、折りだと劣化しなくない、まあ、これが1500円、そう、安い、これ1500円安いっすよ、はい、なあ、まあゴミじゃん、買う人いるんだから、ちょっと待って、ゴミとか言うなよ、一応買ってくれるってコメントあったじゃん、いっぱい何件か3個ぐらいね、買う人いるんだからゴミとか言ってやんなよ、まあとりあえず、まあこれあと、まあまあでもいいね、これね、あ、でも結構でかい、やっぱでかいわ、うん、あ、でもこれいい感じじゃない、このセットいい感じじゃない、ファッション的に、うん、タオル欲しい、タオル受けるってサコッシュのことやサコッシュ金額間違ってた、確かに、あのごさんヤッホー、いいね、タオル欲しいから通販してほしい、あ、通販だからすって言った、なんか通販は、うん、なんか通販終わった後でも、
それはなんかツアーはやるって言ったから、だから北海道とか沖縄、北は北海道、南は沖縄の人、ツアー来れない人もいるわけじゃん。仕事都合とか学校都合とかな、あとはまああの世に行く人とか、まあだから通販できるから、だから大丈夫だって。うん、通販できるらしい。 NG フェスのやつもなんか通販するって言ってたよ。うん、いやでもこのペアいいね。まあツアーグッズはねこんな感じだから、これにみんなねやっぱね全部買えよお前ら、もう全部やろうぜ、もう本当に。うん、全部買えばどんな風になるかっていうのちょ見せてやるわ最後に。全部買えばもう、うん、全部買えばねもうねこんなになりますよ。はい、でも全部買う人絶対いるよね。絶対いる絶対いる。全部買った人は多分こんな風になる。あとはか DVD か。こんな感じになるね。うん、こんなが DVD、 これサコッシュの中に入るからね。うん、DVD サコッシュの中に1枚しか入んない。あ、入った、1枚入った。だからこっちのサコッシュにもう1枚入れる。だからみん全部ね買う人はサコッシュの中に DVD 入りますよこれ。はい、これでねまた帽子もかぶっておしゃれすればね、あ、いい感じですねこれ。はいはい、全部買ったらこうなります。かっこいい。ホームをレス、ホームレス、ホームレスじゃねえだろ。うん、セット販売して、セット販売ないっす、あいにくね、幸い。うん、 DVD はけどいい感じに入ったねこれな。うん、いい感じに入った。まあこんな感じですね、全部買う人。うん、最強装備。はい、よっしゃっと、じゃあもう寝るか。ああ、サコッシュ何色があるのでしょうか。サコッシュはこれ黒と白、ああこの2つ。うん、サコッシュもう最高だから本当にマジで。うん、サコッシュ買ってみんなねフレッシュな気分になろうぜ。うん、サコッシュよ、めっちゃいいよ。うん、だってこれ今サコッシュつけてるけど、なんかあ、サコッシュがね首にかかってるって思うもん。そんなん普段思わねえもん。だからいい、よし、とりあえずまあそんな感じだ。はい、あとはリストバンドはこんな感じ。これ逆になってる。はい、じゃあね、すらん、のごさん、噛みすぎ。あ、お疲れさん、ね、もう寝なきゃ。いや、俺ももう寝るって。うん。昼12時起きで、明日の新生活場って昼12時起きで、寝もって多分向こう、静岡着くの？うん、明日だから、明日からもうね、ツアー、明日から。だから今日か。今日の、多分夜に、静岡ビジネスホテル着いて、寝て、うんでもって、静岡は、なんか1時か2時ぐらいまでなんかホテルで寝れて、その後あの向かライブハウス向かってライブします、ワンマン。はい、今日もう出発ですよ。寝て寝るわ明日から。今日明日寝る、ぐっすり寝る。うん、最初からワンマンだからね。うん、そうそうそう、まあ20曲ぐらいありますよ。はい、ほんとにいきなり20曲ぐらいあるからね。ちょっととね、もうね、まあ、体力心配なとこも実際ちょっとあるけど、今日大丈夫だと思う。うん、気分もちゃんとね、ちょっとね、大丈夫だと思うよ。酒は飲まないから、絶対大丈夫じゃなくても。酒は絶対飲まないから。それは約束する。それはマジで約束する。それはほんと俺の中で決めてるから。俺の中で今回さ、決めてることあるから。決めてることあるから、ほんとに。だね、ぶっ殺す殺すとかあんま言わないとか。
今回ツアーツアーで俺の中でもちょっとね、今最近のライブの反省をね生かしたいっていうのがあって、そういう面持ちでちょっとね行こうと思う。まあ死ねとか殺すはまだいいけど、全乱なんないとか、いや本当に本当に本当に、そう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 、約束意識がない。お薬だけは一応忘れず、あーまあですね、まあそう狙えとけよ、真面目かって当たり前だろ、頑張ってプロかって当たり前だろ、ぶっ殺すとかまあどうせそれはいいけど、ただ全裸とか絶対ね、そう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 、あとはちゃんとね、あのね、もう喉のケアをする、喉のケアをする。もうずっと明日喋んないから俺、ずっと配信もしねえし、喉のケアもする、体気をつけて、カイコイちゃんぶち殺すってはいはいまあ、死にてって言う、まあ、言う、死にては言うわ、楽しみ、行ったらカウントしといて、肝にめ、マグラン、ストイックの子さん頑張って、また、まあインフルエンザ皆さんも気をつけて、インフルエンザになったやつ来んなよお前らよ、おい、さすがにインフルエンザになったやつはもうまたライブお前んとこ行くから、来るなよこの野郎、テロと一緒って、爆破テロと一緒だかんなお前よ、おい、インフルエンザでな、かまってちゃんね、のこさんがどうしても見なきゃ本当に死んでしまう、死んでしまう、あーってなってるかもしんないけど、インフルエンザもう、もうあれもう爆破テロと一緒だからさ、テロリストだから、いやテロリストと一緒だから、もうインフルエンザレベルは来るなよ、いやこれマジよ、マジでインフルエンザとかなんかいろいろなんかやべえ病気いっぱいあるけど、エボラ出血熱とかさ、狂犬病とか、そういうのは来るなよ、病院で休んどけ、また行くから、かまってちゃん毎年毎年ツアーやるから、毎年毎年かまってちゃんはだいたい、はしかとか、毎年毎年やるから、そうツアーとかライブはね、まあそういうことよ、まあだからみんなも気をつけて、本当に体調気をつけてね、今年もあと今短命ツアー短いショートツアーやるけど、ショートツアーなんつうんだまあ いやツアーやるけど5本ね、5本しかないけど、またワンマンツアー、アルバム今年出すから、アルバムを発売した後今年も多分ワンマンツアーどっかでやるから、ワンマンツアーやるから、まあとりあえずね皆さんね、はい、じゃあね、次はライブハウスでお会いしましょう。ちょっとツイキャス配信もね、だから配信毎回するか分かんないけど、早くてだからね、またあさってね、ワンマンだからやるかもしんない、あさってワンマンだからね、なるべく俺ワンマンやりたいかなって、対バンより、そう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 、配信まあ楽しみにしてます。千葉銀配信するの、死んでなきゃ配信するよあいつ、仕事お疲れさん、ライブ配信できるといい、ありがとう、ワンマン楽しみ、ワンマン好き、来たよ、静岡ね、とりあえずまずね、まああと電波とかもあるから、電波がなかったら無理です、赤キャスキャスと一緒、ライブ楽しみにしてます、はい、ありがとうございます、見たいです、だからツイキャスもだからね、できるところはやりますよ、できるところはちょっとやりたいと思ってます、はい、じゃあエンディングテーマ流します。おはようございます、もう寝るよ、寝たな、おはようございます、今起きた人はラッキーだね、ちょうどツアーグッズね、ここまで俺だって6時間配信したからね、6時間配信して起きてる人だけのためにこの時間帯にね、起きてた人のためだけにツアーグッズをリアルタイムで見せようってなったけど、今起きたやつはほんとさ、ラッキーすぎるだろね、おやすみなさい、お疲れ、トゥル、お疲れ様、寝るわ、ほんとバイバイ、ありがとうございます、楽しかったです、いやこちらこそ、寝るの、いや僕もね今もう酒はね、ちょっとまたね、寝るのってすぐ寝ねえよ、てか5時じゃん、やばくね、俺多分7時ぐらいじゃないと眠れない、今から酒飲んでも6時とか寝れん、多分6時半とかに寝たらいいな、俺起きんの12時だからね、6時間しか寝れんじゃん、ふざけんなよ、ふざけんなよ、おやすみなさいって寝れねえよすぐ。
7時までやったらお前10時まで10時に寝ることになるだろうね。あんまり大サービスある。あ、ちょっとお茶爆タイムも次いつ？ちなみにそれだけ教えて。お茶爆タイム次何分？早めに休んで車で寝て、あ、車で、ね、寝たいけどな、寝れないんだよな。明日仕事だ、8時起きだね。な、頑張りましょう。そっと寝るか。おはよう。このあと20分後ちょ寝るか。はい。あと20分後だったらいいわ。充電器忘れないで、久々に残らなきゃ元気になる。ありがとうございます。はい、はい、次はだからライブ配信とかね、なると思います。とりあえず幽霊昇進ってツアーね、みんなね、あのね、お前ら頑張れよ、お前ら頑張れよって。はい、あの頑張ります、頑張ります。はい、立ち耳スコティッシュフォールドというバンド組んでます。よかったら聞いてください。ごめん、はい、今ちょっともう寝る。ごめん、お前も頑張、バンド頑張って、頑張ってください。頑張るよ。もうステージ立てばもう別、もう別人のようにななれるから、多分誰になると思う。やっぱステージ立てば病気みたいなもんだから本当に。コカインとか決めなくても。コカインとか決めなくても大丈夫だと思う。なるべくだからちょっとね、本当に体調も本当気をつけて、全裸に気をつけて、無理しないで。何言ってんの、無理はするに決まってんじゃん。無理なんかするに決まってんだよ。無理なんかもうとっくの通りね、外に出る時点ですしてるわ。家にいてんだ俺は。ピエールの子、ちょっとマジか。まあ いやもう終わりするわ。はい、じゃあとりあえずね、皆さん、じゃあツアーでまたね、はい、現地来る人もネットで見る人もツイキャスでね、やります。はい、よろしくお願いします。おやすみなさい。ありがとうございます、こんな時間まで。はい、のこさんも本当に、いや本当、大島くんお疲れ様。マジで今日本当ね、もともと眠たかったからね、こんだけよく配信したよ。マジで、うん、俺本当、大島くんお疲れ様。いやマジで、お前らよりも俺だよ。お前らもそうかもしれないけど、俺より俺だよ今日。今日はマジで、うん、俺本当にもう疲れたわ。じゃあね、ちょっとおやすみなさい。おやすみね。じゃあまた最後エンジンフル回転で笑った。頑張ったよ。顔白くない？死ぬんだよこの後下手したら。またね。ゆれい。ゆれい。ああ、だ。いや別に可愛さアピールでやってないよ。まあまあまあ、ライブはもう始まってるってことで、まあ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 いいや。はい、幽霊、100分経過、真顔、いや違う普通にマジで、笑う？そう、三角形タイミング、悪気あるって。悪いよ、控えめなじゃん。だってね、警察呼ばれちゃうからね。まあまあ、これが何を、この時間までね、最後まで見てくれた人ね、これが何を意味するかっていうのがちょっとしたね、フラグ的なものもあるよ。ツアーだからね、今回俺らもね、今回俺らもツアーだから、みんなをねエンターテイニングさせるねものを考えてますよ。おお
おーおー、なんやなんやなんや、あれおい、どうすよおい、こいなあ、どうなっちまうんだこれおい、なあ、ほんとによ仕込んできたか。ああ、いやでもほんとそうよ。まあまあまあ、楽しみにしといて。うん、楽しみにしといて、マジで。うん、いやいや、最後まで見て、匂わせるっつうかさ、新生かまちゃんしかできないライブ、当たり前だろ、あったぼうよなあ。ああ、台本が、まあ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 、楽しみにしてください。終わる、いや終わる、もう終わるから本当に5時って、俺本当これマジで俺7時寝る羽目になっかんな。うん、5時間ってか本当やべえな。まあ車の中で寝れたらいいけどね。まあまあ静岡なんかすぐ着くから、まあ静岡もうホテルでずっとね永眠するよ僕は。今日楽しみです、ありがとうございます。まあとりあえずね、来週ね、渋谷と岡山と沖縄とあとフランス、はい、楽しみにしておいてください。はい、とりあえずおやすみなさいね。はい、できるだけ早く寝ようって、まあ酒飲んで寝るよ。うん、ちょっと酒ちょっともう酔いさ、また冷めちゃったから。まあ、いや、おつの子です。はい、お疲れ様です、ありがとうございます。はい、さよなら、おやすみなさい。はい、俺すぐ寝れません本当に。みんなすぐねバカみたいに寝るんだろうけど、俺はすぐ寝れねえわ。はい、 DVD もんで買ってね。はい、グッズも買ってね。おやすみ、バイバイ。おやすみ。はい、おつの子さん、バイバイ。はい、じゃあ次はライブ配信で、あ、じゃあ、はい。